どうも、レウンゲーム TV です。今回も、ピクミン4に隠された、細かすぎる小ネタの数々を集めてみました。お宝シリーズの一つ、甘党地獄シリーズ。その中にある、こちらの3色のマカロン的なお菓子ですが、実は、とあるピクミン作品のネタが仕込まれていることにお気づきでしょうか。そう、実はよく見るとスマホアプリのピクミンブルームでスイーツショップの近くで見つかるピクミンがかぶっている帽子と全く同じものになっているということは、残りの2色のマカロンはこちらもピクミンブルームで青ピクミンと黄ピクミンがかぶっていたマカロンと同じになっている。まさかスマホ版からの小ネタまで仕込んでいたなんて、どこまで細かいんだ。ストーリーで訪れるエリアの一つ、一番星の隠れ家。このエリアには子供が描いたらしき絵が床のあちこちに散らばっていますが、このエリアに初めて訪れた時、モスが寝ていたソファーの近くに落ちている絵をよく見ると、よく見ると青い屋根の家と花が咲いた庭が描かれた絵がありますが、ここで一つ目のステージの日だまりの庭に行ってみると、先ほどの絵に登場していた青い屋根の家が見える。ポリマーの日誌を見ると、この青い家は一番星の隠れ家を外から見たものでもあるため、イラストに家と庭があることから、日だまりの庭の付近から一番星の隠れ家を描いたものであることがわかります。ということは、こちらの砂のお城の絵も。3つ目のエリアの浜辺にあるこの砂の城を描いたものになっており、よく見ると浜辺にあるバケツまで再現されており、紙で隠れていますが、ヤシの木らしきものも書かれています。チュートリアルの時点からこの絵を見られるため、地味に今後のステージの伏線になっていたのがわかります。かつてこの家に住んでいた家族の子供が家の近くや浜辺でスケッチしたものなのか、いろいろと考察がはかどります。ストーリー開始直後のチュートリアル。一番星の隠れ家で散らばったピクミンたちを集めるのが本来の目的ですが、ここでチュートリアルが始まっても全く操作せず、ずっと放置していると、と何もしなすぎるとオリマーが暇すぎてつぶやき始める、あまり見る機会のないセリフが。その後もピクミンを少ししか集めずに放置していると、とオリマーが焦り始めたり、さらにピクミンを十分に集めてから宇宙船パーツを探さずにずっとサボっていると、と遠回しに注意されたりと、その時の状況に応じて様々な放置セリフが見られるようです。またピクミンを初めて集めるイベントの時に、ここでも笛を吹かずにずっと放置すると、ピクミンを呼び集めようと若干急かされた、とこんな誰も放置しなさそうなところにもちゃんと放置セリフが用意されていました。セリフの作り込みが細かすぎる。ここからはラスボス戦よりアートに関する映像が含まれているのでご注意ください。今作の最後は
巨大な青い犬を操るルーイがラスボスとして襲いかかってきますが、そのラスボス戦を終えた後はルーイもレスキューキャンプに滞在するようになります。普通に主人公とオッチンで話しかけた場合はいつものようにごちそうの話ばかりしていますが、先日の動画でも紹介しましたが、主人公を乗せずにオッチン単体で話しかけたときはキャラのセリフが変化する小ネタが仕込まれています。そこでさっきまで犬を操っていたルーイにオッチン単体で話しかけてみるとどうなるのか。なんとものすごい表情でオッチンを見て、こいつにも乗れるかなと言い出し、この後に及んでまだ犬に乗ろうとしている。反省の色がなさすぎる。ちなみにもう一度話しかけると、でかい犬の方がいいという理由で結局諦めて未遂に終わるルーイ。ちなみにオリマーにも単体で話しかけてみると、ペンペコドゥーン。初代からオリマーが飼っているチャッピーというペットに絡めたセリフになっていました。他にも面白い小ネタがあったらぜひコメントで教えてください。以上、ピクミン4の小ネタ集でした。